出して藤井の速さを使います。マギーニも速い、競り勝った藤井です。藤井です、ね、速いですね。やっぱりマギーニをかわしたところでファールを受けました。キープ、切り返した、クロスを入れてペレイラ、砲台で入った藤井、スピードがあるプレイヤー、さあ藤井行った、続けてショートコーナーで行きました広島。藤井スルスルっとかわした、一人二人かわして横パス、土肥にアクシデントがありまして途中出場です。かわした、奥のがこの位置、右の藤井、おっと縦を取った藤井、あここはインターセプトです。藤井がカットしてジッケル、うまいかわし。ボランチでの出場です。左サイドバックの藤井、裏街道気味に残しました。ドリブル選択、運んだ藤井、運べる藤井、おー、いい運びですね。仕掛ける藤井、行った、さあ縦仕掛けてクロスでサントスのところ、藤井、ここは石原に行く、藤井が仕掛けてクロスボール、低いボール流れてファーからシュート、満田広島先制、60分、クロスボールファーに流れてうまく蹴り込んでいった満田、まあ、早い時間帯で得点動きましたからね、はい、これは、まあ、ある程度こうお互いゴール前のシーンというのは、また来た、中央、今度はエゼキエル、立て続けに2点を挙げましたサンフレッチェ広島、徳島まさかの2点ビハインド、反対の中でチャンスを、ね、作り出したいですね。青山のクロス、逆サイド、先制藤井、 J 初ゴールを決めました。前半9分ゲームが動きました。サンフレッチェ広島先制、いい形で入ってきましたね、スローインからですけど。武藤です、秋元の裏を狙った、秋元、藤井もついていく、先に体を入れました、うん、秋元入れ替わるか、藤井のディフェンス、そうですし、はい、強さもね非常にありますから。さあ奪った酒井豪徳、酒井豪徳いった、酒井豪徳の、うん、藤井のプレスバック、まあ、よくありましたね。いや早かったですね、はい、藤井が中へ行きます、ルーズボールが抜けてきた、いやポスト決定機でした広島、そうですね、まあ守備の判断、さあ抜けました、藤井のクロス、鮎川決めました、2年目のストライカー鮎川、一つ飛ばして藤井、中に立ち、ナイスタッチ、入れ替わった藤井だ、藤井から浅野、浜辺のミドル、このサイドへのパス、この藤井選手のファーストタッチですよね、まずそこでかわせたのは大きかったですし、まあ、このこぼれ球をね、まあ、ここのニアサイドにね蹴り分けられるこう技術、左の藤井です、藤井深いところまでえぐっていった、クロスボール入れる、ヘディングシュートは足で東口、スーパーセーブ、いやここ藤井選手ね一人で仕掛けながら変化つけていきましたよね、まあ、このクロスボールも、いやはい、コンディションは今日は雨です。さあ右、藤井が鋭いドリブルを選択、中に入っていきました、藤井が縦に行きます、右サイドは15番の藤井です、縦に抜けてくるスピードがある、ここに特別指定の藤井、かわすスピードがある、縦への突破、ここもかわす、森島が絡んでいこうとしましたが、ここはボックス内ファールということになりました、外でのファールになりました、左藤井、佐々木がつく、足を伸ばす、かわした藤井、藤井縦に行った、さあ縦を取った藤井、もう一度えぐった藤井、行った、藤井から浅野、ディフレクション、追いかける広島はスピードスター、広島の韋駄天藤井が行く、さあ安西とのマッチアップ、縦に行く、縦に行った藤井のクロス、森島、ワンツー柴崎、
ダイレクト藤井からラストパスが来ました。ドグラス・ビエラ縦に行く、藤井が行った、藤井が行った、縦破ったクロス、まあ、スペースにねボールを出してそのままね一気に振り切れますからね、まあ、そして藤井今度は中に行きます。金森つきますが藤井から内を回っていく野上は利用してカットインからの藤井のボール、エゼキエウ入りました。まだ後ろから柴崎、藤井、藤井がどうする、右足で入れるドグラスビーラー、ウイングの藤井縦に速いプレイヤー、中にドリブル縦パスする、抜けた柏良史文、スペースをお見事消しました。石川上から左藤井、さあ松田陸も寄せる、藤井はどうするか、藤井中にカットインからの右足、キム・ジンヒョン、さて裏を取った藤井のクロスボール、浅野、水谷ボレードリブルが得意なプレイヤーです。レフティー浅野、アーリークロス、長いのヘディングが来たが、ナイスキーパー、左藤井も読んでいるが、さあその藤井折り返しが入ってきた、これが決まってしまった、受けたビエイラ反転で遠くを見たスピードスターの藤井です。さあ藤井横パス使ったダイレクトシュート、まあ、何よりこの藤井のまあ仕掛けで、あそこまで札幌ディフェンダーを下げさせた、まあ、その中で、さあサロモンソン、サロモンソン抜けてくるか、おお、これチャンスになってくるか、体を投げ出すハイネル強い、パトリック、おっと倒れましたが、さあ左サット、ここは奪った藤井だ。さあカウンター、広島上から左サイドです。ここで長い足掛けていこうというところでしたが、ここはプレスバック、しかし今の藤井ですよね、はい、早いですからね。そうですね、そのまままた浅野からもらって藤井ここに入ってきています。また戻して遠目からのシュートだ、サントス、藤井だ、藤井の右足、近くには浅野、右を使う藤井です。で長いも上がっていく、藤井のシュート、ちょっとコースがない、外側から思い切って狙ってきました、際どい形になりました、最後藤井の右足です。